なんだよこれ。全員参加の新社長就任パーティー。一応お祝いの席にもかかわらず、俺が座るはずの椅子には画鋲がばらまかれていた。誰がやったかなんてすぐに分かった。なんて幼稚なことをするんだろう。俺は呆れながらも立ち尽くしていた。そんな俺に、どうした？座らないのか？犯人である新社長が嫌な笑みを浮かべながら言ってくる。それに軽蔑の眼差しを向けるが、彼には聞かないらしく、侮辱したように笑うだけだった。方針転換で高卒は全員クビ。さらに壇上で新社長はとんでもないことを言う。そこで俺も壇上に上がり、彼からマイクを取り上げて社員に告げた。さあ帰るよ。俺の呼びかけに社員全員が立ち上がる。そして新社長にとって衝撃の展開が繰り広げられることになるのだった。俺は五十嵐朝日、独身のサラリーマンだ。子供の頃、俺は割と余裕のある生活を送っていたと思う。朝日は本当に賢いな。そう言って俺の頭を撫でてくれた両親。そんな両親の愛情を受けて俺はすくすくと育った。朝日、勉強はちゃんとしてる？うん、今日の分は終わったよ。そうなの、偉いわね。特に母は遅くにできた子供というのもあり、何かにつけて俺のことを褒めてくれた。それに対して俺はたくさん褒められたくて努力を重ね、自信とそれに見合った実力を手に入れることができたと思う。その母は俺が学生時代に病気を患い他界している。お前は自分の選んだ道を進んでいいんだぞ。母が亡くなってから前よりも少しだけ心配性になった父。それでも俺の選択を信じて心配しながら支えてくれた。そんな父に応えようと俺は邁進し続けていた。そして現在、さて今日も頑張るか。とある会社の課長として働いている。今の会社には入って3年目だ。俺は高校を卒業してから 2,3 年で会社を転職し続け、今の会社は5社目だった。経験がある分だけあって優秀だな。これからも期待しているよ、五十嵐くん。はい、ありがとうございます。転職は多かったが、その能力を買われて課長としての立場を手に入れた。普通の会社では高卒の人間が出世するにはもっと時間がかかるだろう。しかし社長が、うちは学歴なんか関係ない、うちが必要としているのは実力のある人物なんだと、完全実力主義者だ。何でも社長自身が高卒らしい。そのため学歴を重視しておらず、職場は高卒と大卒が半々という環境である。今までで一番働きやすい会社かもしれないな。実力主義なので高卒である俺にとっても働きやすい環境だった。俺以外のみんなもやりがいがあると毎日張り切って仕事をしている。高卒が調子に乗るなよ。しかし現社長の息子である専務の川口翔吾は学歴重視で高卒を嫌っている。もちろん高卒である自分の父親のこともだ。親父の言うことは絶対に間違っている。大卒の方が優秀に決まってるだろう。現社長に対して反発することも多く、社内でもかなり浮いていた。それだけなら無視するか適当に流せばいい。しかし彼は高卒で能力がある社員のことが大嫌いだ。低学歴の高卒のくせにどんな手を使って課長になったんだ？特に俺は転職組で在籍期間が短いのに、すでに課長という立場だ。それが気に入らないらしく、ことあるごとに目の敵にしてきた。おい、五十嵐、この資料を作ったのはお前だろ。このやり方はうちの方針じゃない。何勝手なことをしてるんだ。これは先月から導入された。言い訳をするな。
些細なことで俺を呼び出しては叱責する毎日。そんな彼に俺も内心呆れ切っていた。専務、この後 A 社との会議ですか。スケジュールの確認をしながら現れたのは秘書の関柚葉さんだ。いつも俺のことを気にかけていて、専務に嫌がらせをされる俺をかばってくれる。こうして専務室で俺がネチネチ言われていると間に入るように専務の予定の確認をしてくる。五十嵐さん、この後 B 社との商談の予定ですよね。他にも俺の予定も把握しており、それとなく専務に伝えて切り上げようとしてくれたり。そんな彼女は社内での顔も広く、専務が支障なく仕事ができているのは彼女のおかげと言っても過言ではない。いつもありがとうございます。いいんですよ、こういうのはお互い様なんですから。有能なだけでなく気遣いもできる柚葉さんのことを俺は尊敬していた。大変だ、社長が倒れた。ある日のこと、現社長が急な病で倒れ病院に運ばれた。すぐに処置したものの、そのまま帰らぬ人となってしまう。俺が社長代理だ、俺の言うことに従えよ。そして急遽専務が社長代理となった。亡くなった社長の喪が明けると、早速専務は新体制を発表する。俺は親父と違って甘くないから覚悟しておけよ。新体制を発表する。そのまま予想通り専務は新社長に就任することになった。本当にあの人が社長になって大丈夫か。上の役職者は新社長に祝福と励みの言葉を述べている。その様子を見ながら俺は不安を抱えていた。社員全員が知るほど学歴にこだわっている新社長、高卒の社員を虐げるのは目に見えている。五十嵐さん、正直俺も不安です。そう俺に声をかけてきたのは高卒の部下だ。彼以外にも高卒の人々は不安そうに話し合っている。あの人が社長って仕事大丈夫かな。高卒を解雇するとか言いそうだし。本当だよ、高卒の人が抜けたら仕事なんて回らなくなるぞ。大卒社員でさえ新社長には不信感を芽生えさせていた。そんな様子を見て俺はため息をついた。五十嵐君、これから君自身も含めて大変なことになるだろう。ある日部長にそう声をかけられた。彼自身は大卒なので新社長に気に入られている。みんなのことしっかり見てやってくれ。俺の方でも気にかけるつもりだが。役職者たちも今後のことを不安に思っているらしい。先代社長の息子ということと、本人が俺が絶対に社長をすると譲らず急だったこともあって彼が社長になったそうだ。そのため役職者は歓迎しつつも今後のことを考えて頭を抱えているとのこと。すまないがしばらく耐えてくれ。はい、できる限りのことはするつもりです。そう部長にうなずきつつ俺は今後のために動くことにした。それから俺たちの仕事が急に忙しくなっていった。五十嵐さん、社長がさらにこの仕事をしろと。またか。この仕事は俺がするから、君たちは自分たちの仕事に集中するんだ。前社長は高卒叩き上げで会社を大きくした人で、現場のことをよく知っていた。そのため社員の負担になるような業務を強いてこなかった。俺は親父より優秀なんだ、親父の売り上げなんて超えてやる。しかし新社長は業績にこだわり、前社長の時よりも売り上げを伸ばすことに躍起になっている。そのせいで社員の負担など考えずに次々と新しい仕事を命じてくる状態だ。社内ではその業務をこなすためにみんな必死で働かざるを得なくなっている。社長、この仕事量は異常です。そうですよ、このままでは共倒れになりかねません。そんなわけないだろ、俺のやり方は間違っていない。新社長の無茶ぶりともいえる仕事量、それに次第に現場から悲鳴が上がり始めても新社長は全く耳を貸さなかった。高卒が多いから
この会社はダメなんだ。能力の低い者が足を引っ張るから仕事が回らないんだ。それどころか社内の高卒社員に責任転嫁する始末。そして高卒社員に、もっと仕事をしろ、無能なんだからせめて仕事をこなせと、さらに仕事を回す状態。俺もう無理です。私もこれ以上はできません。やがて疲労した高卒社員たちは音を上げたものから会社を辞めていった。俺はそんな彼らを止めることはできなかった。そうか、君たちなら大丈夫。あの会社でも頑張ってくれ。せめてそう言って送り出してやるのが俺ができる最後のことだった。次の会社は決まってるか？もしそうじゃないなら紹介したいところがあるんだ。本当ですか？助かります。俺は会社を辞めていく社員に自分のつてを使って新しい会社の紹介をした。能力はあるのに辞めざるを得ない状況に追い込まれていく社員たち、そんな彼らを見て俺はいても立ってもいられなかったからだ。五十嵐さん、例の社員さんは？ああ、無事に転職できそうです。それならよかったです。専務時代から支え、そのまま新社長の秘書となった柚葉さん。そんな彼女の力も借りて新社長が圧力をかける社員に目星をつけてくれる。そしてもし辞めるなら一声かけてくれと俺が根回しした。そのおかげで限界だった社員たちは感謝し、次々と転職していった。五十嵐さん、社長がすぐに社長室に来いと。それが新社長の耳に入ったらしく、俺は社長室に呼び出されることに。高卒は高卒同士仲がいいな。高卒が辞める手伝いをしてくれてありがとう。入室早々皮肉を言う新社長。それにムッとするがなんとか耐える。しかしそんな俺を気にかけるわけもなく、さらに皮肉を言ってくる。無能な高卒がいなくなってせいせいしたよ。高卒なんてうちの会社には必要ない。まあ転職したところで高卒なんてすぐに潰れるだろうけどな。とんでもない言い方ですね。高卒でも能力があれば認めてくれた前社長とは大違いです。彼の言葉に我慢できなかった俺は思わず言い返してしまう。慌ててしまったと口を閉じるものの、新社長は顔を真っ赤にして激怒している。親父のことを言うな。あんなのより大卒の俺の方が有能だ。そして唾を飛ばして怒鳴ってきた。それに思わず顔をしかめる。お前も親父と同じ高卒、どうせ大したこともできないくせに大きな口ばかりを叩きやがって。いいか、今に見てろよ。俺に歯向かったことを後悔させてやる。それから数分、ひとしきり俺に悪態をつきながら怒鳴り、ようやく退出を許された。なんかどっと疲れたな。それにしても新社長はなぜあそこまで高卒を目の敵にするのか。学歴ではなく実力で人を判断できないのか。五十嵐さん。そんなことを考えていると柚葉さんが駆け寄ってきた。ごめんなさい。どうしました？なぜ謝ったんですか？急に頭を下げられ、俺は驚きながら彼女に尋ねた。彼女曰く、辞めそうな社員に五十嵐さんを頼れと助言した姿を新社長に見られてしまったらしい。それが原因でバレてしまったんです。今にも泣きそうな顔で説明してくれる柚葉さん。そんな彼女を俺は微笑みながら慰めた。そんなことを気にしないでください。私なら大丈夫ですし、それよりも柚葉さんの方が一緒にいる時間が長いから大変でしょ。まあ余計なことするなとは言われました。とはいえそれ以上の叱責はなかったそうだ。まあ新社長も優秀な彼女を追い詰めることはしたくないのだろう。でもそのことで新社長に辛く当たられて辞めたくなったら、私に言えば新しい会社を紹介しますよ。おどけたようにそう言うと、柚葉さんはほっとしたように笑顔を見せた。ありがとうございます。いざという時はお願いしますね。
笑いながら言う彼女に俺もホットアンドする。でももし柚葉さんが辞めたら今度こそ新社長はダメになるだろうなと内心思わずにはいられなかった。それじゃあ今後もよろしくお願いします。はい、五十嵐さんも引き続き紹介の方お願いします。そして俺たちは笑顔で別れた。ちなみに本当に彼女に紹介できる転職先はある。もしもの時は俺も覚悟しないとな。いずれ来るだろう、その日に備えよう。俺は心の中でそう考えた。それから彼女とは新社長にバレないように細心の注意を払って会うように。あの五十嵐さん、もしよければ連絡先を交換しませんか？え？何かあった時すぐに連絡取れた方がいいと思いまして。彼女からの申し出に驚きつつも素直に連絡先を交換する。こういう状況なので喜ぶわけにはいかないが、正直美人な柚葉さんの連絡先を交換できたのは嬉しい。そう思い顔がにやけそうになるのを何とか抑える。何かあったらいつでも連絡してください。そちらこそ、なんなら仕事の愚痴とか聞きますよ、新社長とか。そんなこと言ったら遠慮しませんよ。もしかしたら朝までかかるかも。俺が冗談めいた風に言えば彼女も同じように返してくる。こんな時間が俺にとって数少ない癒しとなっていた。俺の就任パーティーを開催するぞ。社長が代替わりをしてから一月が経つ頃、新社長が就任パーティーを開くと言い出した。彼曰くいまいち業績が上がらないので派手に就任パーティーをして社員に新社長のリーダーシップのある姿を見せつけ士気を上げるとのこと。そんなことをしても逆効果なんじゃないか。その話を聞いて正直な感想はそれだった。出席したくないな。リーダーシップを見せるって絶対に余計なことするだろう。俺の周りも似たような反応で嫌そうにしているのが伝わってくる。そんな状況なので一応役職者たちは辞めた方がいいと助言したそうだ。でも新社長はノリノリで私に計画の指示をしてきたわ。柚葉さんは呆れたように教えてくれた。あれからすっかり親しくなった彼女、今回のことも誰よりも早く教えてくれたものだ。しかもそれだけじゃないんです。内心げんなりしていると続けて彼女から思いがけないことを聞かされた。それは会社の運営にも影響するようなことだ。しかし顔の広い柚葉さんが間違った情報を俺に伝えるわけもない。俺も腹をくくるしかなさそうですね。五十嵐さん、柚葉さん、提案があるんです。そして俺は彼女にある提案を語る。それに彼女は目を丸くした。そうなの、わかりました、私に任せてください。柚葉さんは俺の言葉に少し考えた後頼もしくうなずいてくれた。五十嵐さんの方もよろしくお願いします。はい、あの無理だけはしないでくださいね。新社長の動向は柚葉さんが一番詳しい。そのため俺は彼女のことを心配しながらも協力の申し出には快諾した。私なら大丈夫ですよ、一緒に逆転をしましょう。笑顔で言う彼女に俺も微笑みながらうなずいた。それからさらに一月が経った頃、ついに新社長パーティーの日がやってきた。パーティーの日、今後の会社に関わる大切なことを発表する。新社長は社員にそう告げていた。だから全社員出席するように。そう告げられていたため忙しい業務に何とか切りをつけてパーティー会場へと赴くことに。そんな状況なので社員の方はみんな疲れたような顔をしている。みんなお疲れ、少しでも今日は楽しんでくれ。俺がそう声をかけると、はいと笑顔を浮かべてくれる社員たち。ただでさえ新社長のせいで日々大変な思いをしているのに、さらに振り回されている状態。それでも俺の言葉に笑顔を向けてくれる彼らに、俺は精一杯のことをしようと決めた。
俺の席は。会場に到着すると各部に分かれて席が用意されていた。そのため各々自分の席へとついていく。俺も自分の席を見つけ近づいた時、なんだよこれ。椅子に何やらキラキラと光を反射するものが散らばっていた。よく見てみるとそれは画鋲だった。まるで俺に座らせまいとするかのようにばらまかれている。どう考えてもあの人の仕業だよな。すぐに新社長の嫌がらせだと感づいた。なんて幼稚なことをするんだろう。そう思い呆れながら立ち尽くす。ただでさえ仕事で疲れているのにこの光景を見て逆に何もできないのだ。どうした？座らないのか？その時新社長が入場してきた。入って早々にやけながら問いかけてくる新社長に、俺は軽蔑の眼差しを送るのだった。はあ、これが大卒のすることなのか。そう思いながら、俺は周りの様子を見る。俺のようにわかりやすい嫌がらせは受けてはいないようだ。しかし、高卒と大卒で席が分けられており、飾りなどに格差がある。それに高卒組は、やっぱりか、特徴し、大卒組は、嫌そうな顔をしていた。あの社長からどうしてあんな奴が生まれたんだ。そうつぶやきながら会場のスタッフに声をかける。どうやら会場側は何も知らなかったらしい。え、なんだこれ、すぐに片付けます。俺の席の異常に気づいたスタッフは驚いた顔をし、すぐに片付けてくれた。その反応からしても新社長の独断なのがわかる。ゆずはさんは、新社長と共に入ってきた彼女は、はじめ何が起きているのか分かっていなかったようで、不思議そうにしていた。そして、状況を理解して、呆れた表情になる。彼女の心情を察して、俺は苦笑した。まあ、今だけだし、すぐに状況は一変するだろう。そう思った俺は、新社長の動向を見守ることにした。相変わらず俺が軽蔑の視線を向けていると、新社長は侮辱の笑顔で俺のことを見下してくる。そして、その笑みのまま壇上に上がっていった。さて、まずはお前たち全員に言いたいことがある。おもむろにマイクを取ると、新社長は社員たちをにらみつけた。お前らたるんでるぞ！そして、そう怒鳴りつける。その途端、会場はシーンと静まり返った。はっ、ようやく立場を理解したようだな。それに満足そうな笑みを浮かべ、新社長はなおも言葉を続ける。前社長の父とは違い、俺は社員に甘くない。業績を上げるためにはもっと能力を発揮してもらわねばならない。そこで堂々と話す新社長、途中言葉を切り、再び嫌な笑みを浮かべる。方針転換で高卒は全員クビ。そしてそう発表した。え、本気か。いやいや、絶対無理だろ。彼の言葉に静まっていた会場はざわめき出す。ここにいるみんなは今の会社の状況をよくわかっている。そのため新社長の言うことが現実的ではないのを理解しているのだ。大体高卒がうちの会社にいるのが間違いなんだ。奨学金がある時代に大学に行かないのはバカなせいだろ。受験の努力を怠るようなものに能力があるわけがない。無能はうちの会社にいらない。新社長の口は止まらず持論を展開している。本当に呆れた人だな。立ったままその言葉を聞いていた俺、しかしとうとう我慢ができず壇上へと近づく。あ、おい、何をするんだ。そして俺は新社長からマイクを奪う。それにわめく彼を無視して俺は社員のみんなに振り返る。もうみんな我慢しなくていいぞ、帰ろう。は？お前何を言って。さあ帰るよ。俺がそう宣言すると社員は一人残らず立ち上がった。そして
ポケットから封筒を取り出すと、お世話になりました。これでやっと解放される。テーブルに叩きつけ、次々に会場から去っていった。突然のことに新社長は固まる。おい、どうしたんだ、なぜ出ていく。そしてうろたえる新社長。俺はその様子を見ていた。やがてよろけながら壇上から降りて、テーブルに近づくと、みんなが置いていった封筒を手に取る。は？辞表？そう、これは一枚残らず、すべて辞表だった。なんだよ、これ。お前の仕業か、五十嵐。俺が黙って新社長の様子を見ていたところ、彼の方から絡んできた。これは、どういうことだ？お前、何をした？そう怒鳴りながら、俺につかみかかってくる新社長。お前が何かしたんだろう？自分が悪いとは全く思わないんですね。そんな彼に対し、俺も胸ポケットから辞表を取り出す。そして困惑している彼に叩きつけた。お世話になりました。そう告げ、俺も出て行こうとする。会社を辞めてどうする？みんな路頭に迷うだけだぞ。そんな俺の背中に叫ぶ新社長。それに俺は笑顔で振り返った。俺を含めてみんなライバル会社に転職するので、路頭には迷いませんよ。新社長はせいぜい大卒を新しく採用して、自分の理想の会社を作ってください。そう告げて会場を出る。もうあなたにはついていけません。最後に柚葉さんが会場を出て、呆然と立ち尽くす新社長だけが残された。ついに言ってやりましたね。ああ、最後だし、柚葉さんは何も言わなくてよかったんですか？ええ、文句を言うよりも早く解放されたいので。笑顔できっぱりという柚葉さん、その表情はとある人物に似ている。さっぱりしているところはお母さん譲りですかね。そうかしら。そうだと嬉しいんですけど。柚葉さんの母親は彼女同様秘書をしており、前社長の頃から会社のためにと尽力してきた。そんな彼女の母親の存在もあり、彼女は役職者を中心に名前で呼ばれるように。次第にそれが浸透し、みんな下の名前で呼んでいる。でもまだまだ頑張らないと。お母さんには安心して見守っててもらいたいですし。そんな彼女の母親は不慮の事故で他界している。俺も母がいないため、柚葉さんとは親近感がある。だからこそこうして綿密に相談することができた。さて、これから頑張りましょう。ええ、彼を見返してやりますか。そして俺たちは前に進むことを選択した。それにしても、まさか五十嵐さんがあの会社の社長の息子さんだなんて。そう、実は俺はうちの会社のライバル会社の息子なのだ。俺は高校卒業後、父の会社を継ぐため何をしようか考えた。それならまずは父さんの会社以外のことも知らないと。きっと外だから見えることもあるはずだし、そこで父の会社以外のことを知る必要があると考えた。そしてあえて父の会社でなく、高卒で同業他社に身分を隠して就職した。大学を出てからでも遅くないと思うぞ。父はそう言ってくれたが、俺は周りに比べて遅くにできた子。そのため大学で4年過ごすことが惜しく、早く働いて仕事を覚え父を安心させたかった。それならせめて俺の会社に入ればいいんじゃないのか。父の言う通り、父の元で修行することも考えたが、それでは世間知らずの2世になってしまう。それもあり、あえてライバル会社に入社し、仕事のノウハウを覚えることを選択したのだ。もちろんいつか父さんの後を継ごうと思ってる。そうか、その時まで期待して待つとしよう。それから 2,3 年で転職を繰り返してライバル会社を回っていた。そしてそれぞれの会社の特徴ややり方を貪欲に吸収し、いずれ継ぐ父の会社でその知識を活用しようと必死になって働いてきた。父さん、今の会社を最後にしようと思う。そうか、ついにか。父もついに高齢になり、
今の会社を最後にして俺は父の会社に入ることが決まっていた。そんな矢先に社長交代が起きた。それで父さんの会社に入れてくれないか。ああ、わかった。お前がそこまで言うなら優秀な人材たちなのだろう。このまま能力のある人たちが路頭に迷うなんてことを見逃せず、俺は父に頼んで現会社を辞めていった社員たちを採用してもらっていた。しかもそれだけじゃないんです。新社長はパーティーの時に高卒社員を切るつもりなんです。そしてゆずはさんからその事実を聞かされていた俺は積極的に動き出した。彼女に頼んで高卒社員たちに父への転職を斡旋していったのだ。五十嵐さん、その会社俺たちも入れませんか。そんな様子を見ていた大卒社員が俺に声をかけてきた。前社長にはお世話になりましたが、その前社長をバカにする新社長にはついていけません。自分たちも転職したいんです。そして俺にそう依頼してきた。もちろん俺は快諾。彼らのことも含めて父に相談した。一気に増えたな。その分顧客も増えるようだし、私としてはありがたいくらいだ。同業なので仕事にはしょうがない。それどころか社員が担当していた顧客も契約内容によっては父の会社に鞍替えしてくれることになった。そのため一気に仕事が増えるので社員を増やすことを父は受け入れてくれた。まさか高卒だけ辞めさせるつもりだったのに社員全員辞めることになるなんて新社長は思いもしなかっただろうな。ええ、驚いて固まってましたし。結果このパーティーで社員一同が俺の号令で辞表を叩きつけ会場を後にする事態となったのだ。驚いて固まる新社長の顔を思い出し、俺とゆずはさんは笑うのだった。五十嵐さん、川口さんのこと聞きました？いえ、まだです。その後新社長の会社は社員が大量に辞めたことにより業務が立ち行かなくなった。そしてあっという間に赤字に転落。しかも一応残ってた役職者に八つ当たりしたせいでみんな川口さんを切り捨てたそうです。一人になってしまった川口さんは急遽大卒者を雇い入れたが、業務に明るくない上に大卒という肩書きだけで入れたので人選もしなかったらしい。そんな寄せ集め集団では役に立たず、今ではだいぶ業務を縮小し今にも倒産しそうな状況とのこと。今頃役に立たない大卒を前にして自分の発言を後悔してるんじゃないですか。まあ今更なんだけどね。これはゆずはさんから聞いた話だが、川口さんは叩き上げの父である前社長の人望に嫉妬していたらしい。そこから高卒で能力がある者へのやっかみと変わり、自分の方が大卒で偉いんだっていうプライドからこじれたみたい。それで普段から高卒だの大卒だの言ってたんだ。ようやく目の上のたんこぶだった父がいなくなり、それで親父の時より大きな会社にしてやると意気込んでいたそうだ。しかし結局自分の偏見とプライドで会社が傾く結果になってしまった。それで今はどうしてるんだ。今は細々と業務を続けてるみたい。しっかりと後悔した後ちゃんと失敗から学んだみたいよ。どうやら使えない大卒相手に根気よく仕事を指示しなんとか経営しているそうだ。さらに元役職者たちに戻らなくてもいい、最後の情けで教えてくれと土下座していろいろと享受してもらってるとのこと。あそこまで突き上がらせてしまったのは私たちの責任でもあるからね。そう言っていた部長。彼らがいれば川口さんも大丈夫だろう。俺は自分のことに集中することにした。俺だって負けられないから。さて俺も頑張らないと。ふふ、しっかり支えさせてもらいます。俺の言葉にゆずはさんは笑顔で言ってくれた。それから俺は父の会社に入り、現在専務として父の業務を受け継ぐため準備をしている。俺は先入観を持たずその人自身の能力を見るつもりだ。そうね、朝日くんならきっと大丈夫。俺の隣には俺の秘書のゆずはさんがいる。
かつての川口さんと同じ専務という立場。しかし彼のようには決してならないよう自分を戒めながら仕事をしている。さて仕事の話をするわよ。今日の予定は。秘書の柚葉さんはとても有能で、専務になった今だからこそなおさらそれがよくわかると実感したものだ。しかも俺と柚葉さんは共に仕事をするようになってから急速に距離が近づいた。柚葉さん、俺と付き合ってくれませんか。はい、喜んで。そして今では父公認の恋人関係となっている。もちろん俺も柚葉さんも決して仕事にプライベートを持ち込まない。専務と秘書さんって息ぴったりだよな。本当、なんか二人って似た者夫婦って感じ。そんな風に噂されるほど俺たちの息はぴったりだ。修行と言って外に出したが、一番の功績は柚葉さんを見つけてきたことだな。そんな俺たちを見てからかってきた父、それに俺たちは思わず顔を赤くする。からかうなよ父さん。ははすまんすまん。一切悪いとは思っていないだろう父の言葉。そんな穏やかな会話に笑いながら俺たちは今日も忙しく仕事をしていった。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで今後の動画の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。